私は現在、心理学を学んでいるのですが、今回もその学びの一部を皆様と共有したいと思います。今回のテーマは心理的な自立についてです。どうして心理的な自立が大切なのか、その理由をお伝えしながら、心理的に自立するために大切なポイントも考えていきます。また、まだ心の自立ができていないと感じる方が、どのようにすれば心理的な自立に近づけるのかについてもお話しします。よく、自立と依存は反対のものと考えられがちですが、心の自立と依存は、実は対立するものではありません。つまり、心理的な自立というのは、誰にも頼らない状態のことではないのです。心の自立を目指す上で大事なのは、必要な依存を受け入れることです。ただし、自分が誰かに依存していると自覚し、そのことに対して感謝の気持ちを持てている状態が、理想だと言えるでしょう。私たちは誰も、自分の力だけで完全に生きていくことはできません。必要な時には他の人を頼ることで、私たちは生きていけるのです。一人では難しいと感じる場面では助けを受け入れ、自分にできる時には誰かを支える。このお互い様の関係、つまり相互依存こそが、健全で望ましい依存の形です。そして、こうした健全な依存関係を築ける人こそが、心理的に自立している人だと言えるのです。ここからは、心理的に健全な依存関係を築くために大切な4つの条件についてお話ししていきます。まず、1つ目の条件は、一方的に頼るのではなく、お互いに支え合う相互依存の関係を作ることです。自分のことばかり主張して、あれしてほしい、これしてほしいと求めるだけではなく、相手の望みにも耳を傾けることが大切です。2つ目の条件は、お互いに支え合いながらも、相手の領域に踏み込みすぎず、自分自身をきちんと保つことです。具体的に言うと、相手と自分は別の人間だと意識して、それぞれの考え方や価値観を大切にすること。たとえ意見が違っていても、相手の意見を否定せず、お互いにリスペクトする姿勢が大事です。相手の感じ方や考え方、価値観は、その人自身のものであり、私たちはそれに口出しするべきではありません。逆に、相手がこちらの領域に入り込もうとしてきたら、きちんとノーと伝えて、自分の境界を守ることも必要です。時には、自分の望みを相手が叶えてくれないこともあるでしょう。そんな時でも、心の自立ができている人は、少しがっかりすることはあっても、さらっと諦めることができます。でも、心の自立がまだ十分でない人は、相手が思い通りにしてくれないと、相手を恨んだり、非難したり、拗ねたり、ひねくれたりする傾向があります。3つ目の条件は、自分が誰かに頼っていることに気づき、感謝できることです。どんなに自立心が強い人でも、誰かの支えを受けて生きているのが現実です。そのことを素直に認めることは、心理的自立の一部であり、自分の中の傲慢さから自由になるための大切な一歩になります。4つ目の条件は、自分に関することは、自分で決める力があることです。例えば人生の大きな選択をするときに、自分では決められず、親の言うことをそのまま聞いてしまうことがあるかもしれません。親にとっては、子供が従ってくれるのは都合がいいかもしれませんが、それは子供がまだ精神的に自立できていないことの表れでもあります。親だけでなく、社会的に立場のある人の意見に従いすぎたり、カリスマ的な存在に盲目的に従うのも、心理的に自立できていない状態だと言えます。心が自立している人は、自分の考えに基づいて自分で決めて、その結果にもきちんと責任を持つことができます。他人の意見に左右されず、自分の軸をしっかり持ち、自分らしい人生を主体的に生きていけるのです。先ほど、
健全な依存関係では相手の望みにも耳を傾けることが大切だとお話ししましたが、ここは少し誤解されやすい部分でもあるので、もう少し詳しくお話しします。相手の願いを聞き入れるとは言っても、必ずその通りに行動する必要があるということではありません。例えば、相手があなたに A をしてほしいと言ったとします。でもあなたには、何らかの理由があって、それをしたくないこともあると思います。そんな時は、自分の気持ちを率直に伝えた上で、A はやらない、という選択をしてもいいのです。きっと相手はがっかりするかもしれませんが、そのがっかりした気持ちに寄り添ってあげることはできますよね。つまり、A というリクエストに応えることはしなくても、その結果として相手が感じた落胆には、ちゃんと共感を示すということです。こういう対応こそが、心の自立ができている人のあり方です。反対に、A はやりたくないけど、断ったら相手をがっかりさせるからと、自分の気持ちを後回しにして相手の期待に応えようとする人もいます。残念ながら、これは心の自立がまだできていない人の行動です。心理的に自立を目指したいと思う理由は、その方が人生にたくさんの良いことがあるからです。心理的に自立した人は、自分の意思で自由に選択できる人です。だからこそ、満足度の高い、充実した人生を送ることができるんですね。自分の人生を、自分の思う通りに、のびのびと生きられるようになるということです。また、心が自立している人は、他者と健全な相互依存の関係を築けるので、質の高い人間関係が長く続きやすいというメリットもあります。自分にできないことは素直に人を頼り、できることがあれば周りをサポートする。そうすることで、お互いに助け合える健全な関係が築けるのです。さらに、自分でコントロールできることと、そうでないことをちゃんと区別できるので、自分ができることに集中しやすくなります。自分ではどうにもならないことに時間やエネルギーを使わずに済むので、心がイライラしにくくなり、落ち着いた気持ちでいられるのです。こうした意味でも、心理的な自立は自分にも相手にも、良い影響をもたらすものなんです。ここまでの話を聞いて、自分はまだまだ心の自立ができていないな、と思った方もいらっしゃるかもしれません。でも、これからは自立したいと思った方もいるのではないでしょうか。そこで最後に、心理的な自立に近づくためにできることをお伝えします。心の自立を目指す人にとって役立つ行動は、自分の本当の欲求に応えてあげる習慣をつけることです。もし自分の欲求を我慢し続けて、満たされない気持ちを抱えていると、心が疲れてストレスも増え、気持ちのバランスが崩れてしまいます。その結果、人や物に頼りすぎるようになってしまい、不健全な依存関係に陥ることも少なくありません。そうならないためにも、自分の内側にある本当は何を望んでいるのかを探ってみて、できる限りその欲求に応える習慣を身につけていくことが大切です。そうすることで、心の中が満たされて、安心感やゆとりが生まれてきます。そしてその安心感が大きくなっていくと、人や物に頼りすぎることが減って、健全な依存関係へと変わっていくんです。心に余裕ができると、相手の気持ちを受け止める力も高まり、相手のことをもっと大切にできるようになり、人間関係もより良いものになっていきます。こうして、心の自立度が少しずつ高まり、健全な相互依存が育まれていくわけです。子供の頃に、親との関係で十分な満足感を得た人は、心理的に自立しやすいと言われています。でも、それは理想的なケースであって、実際にはそうでなかった人もたくさんいます。そういう場合でも、今から自分で自分の心を満たす努力をすれば、心の自立を育てていくことは十分可能です。
自分の中にある本当の望みを見つけて、それを自分で叶えてあげる意識を持ちましょう。それをコツコツ続けることで、少しずつ心が満たされて、安心感とゆとりが生まれ、心理的な自立へと近づいていけます。もちろん、すべての欲求を思い通りに満たすのは難しいかもしれません。でもそれも、自分を成長させ、心を成熟させる大切な経験になります。思い通りにいかないことにも、少しずつ耐性がついていきます。どうか、自分の心の声にしっかり耳を傾けて、できる限り、自分で自分を満たしてあげてください。そうやって自分を大切にしていくうちに、心も少しずつ満たされて、心理的な自立に一歩近づいていけるはずです。ご視聴いただき、ありがとうございました。これからも時々、心理学のお話をシェアしていきます。応援していただけたら、とても嬉しいです。この動画が少しでも参考になったと感じたら、高評価やチャンネル登録をしていただけると励みになります。それでは、また次回の動画でお会いしましょう。